皆さんこんにちは。iPhone の電池がなくなったので、エレコムさんのモバイルバッテリーを両面テープで iPhone にモバイルバッテリーをひっつけました。5000ミリあるので長持ちします。大きくなってしまいましたが、当分使っていくつもりです。ご覧いただき誠にありがとうございました。もしよければチャンネル登録よろしくお願いしますね。